疲れ様です。まい。はい、どうも、じゅんです。今日の動画はですね、タイトルの通り、男性必見です。まあ男といえばやっぱ性欲だと思うんですよ、性欲。うん、性欲とかね、やりたいとか、そっちの欲って、男であれば皆さんあると思うんですけど、その性欲がね、やっぱ年齢とともに、落ちる人って結構多いと思うんですよ。ただ、まあ僕らみたくね、結構常に筋トレして、テストステロンとかすごい分泌してる人はね、性欲強い人多いかも逆に知れないですけど、その性欲落ちた時に、飲むと、なんかめちゃめちゃすげえ効果あるよ、みたいなのを、人伝いにね、聞いたことがあったんですよね。まあ、別にそっちはね、今別に困ってないんで、全然興味なかったんだけども、すごい効くってのをね、何度も聞いてたんで、そんな効くのかなと思って、実は、その、ブーツをね、サプリみたいなもんなんですけどね、バイアグラとかね、そういうのとは別で、長期的に本当に飲んで、徐々に効果が上がっていくみたいなやつらしいんですけど、今日は赤ひげ薬局っていうね、そういうもの専門の薬局があるらしいんですよ。半信半疑のままちょっと面白そうなんで、行ってきました。2種類買ってきました。まず1つ目、その名も、じゃん、絶輪粉、エンペラー。絶輪粉。もう名前がね、すごいもんね、名前。絶輪ってね。まあ、聞きそうだよね。はい。ちっちゃく上の方にこれ書いてるから、男って書いてるからね。タイヤちゃんっていうの、こっそりプレゼントしよう。すいません。これと、なんかこれに入ってない成分が若干あるらしくて、すっげー進めてくんですよ。これ1個だとこことこの成分がないから、ここにこれを足したらもう完全だよ、みたいな。めっちゃ営業かけてくんの。で、その営業にまんまと乗せられて買ったのがこれ。ニュースーパーゼンク。ドーゲー。これね。なんかもう見た目がね、効きそうだもんね、これ。で、これもね、ほんとサプリみたいなもんで、入ってるものがね、酵母、還元、麦芽糖。よくわかんねえな、読んでも。で、まあね、これ一応どっちもその健康補助食品なんで、飲んだからといってすごいね、ビンビンになるとかっていうんじゃなくて、本当に長期的に飲んで、徐々に徐々になんか上げていきましょうみたいな感じなんですよ。性欲にやっぱり効くって言われる亜鉛とかね、リンとかマグネシウムとかカリウムとかそういうね、ものがやっぱり成分見ると入ってます。はい。あとよく効くマムシ粉末、ね。マムシ粉末、スッポン粉末、マカ粉末、ハブ粉末、ガラ粉末。なんかね、そっち系に効くって言われるもの全部入ってくるっぽい、ね、成分見るだけ。はい。そりゃ絶輪粉だよね、名前ね。絶輪粉。興味本位でね、買いに行ったのはいいんですけど、聞いててね。別に僕多分今困ってないんで使わないかもな、とかって思ってね。案の定なんか買って結構経つんですけど、まあ封すら切ってないです。封すら。ただ、これね、2ヶ月分なんですけど、値段、8万円。やーばくない?8 万円だからね、月4万円さ、こっちのね、こっち系のサプリでさ、月4万円はちょっとさすがに使えないよね。年間だって50万でしょ、これ飲み続けたら。売れてるんだろうね、この値段でもね。まあ筋トレしたことない人だったら、まず筋トレするのが一番手っ取り早い気がするんだけどね、テストステロン値がバーンって上がるから。言うてテストステロン値って、まあテストステロンって、男性のね、睾丸、まあたまたまからね、出るわけだから。筋トレしてそれの分泌何倍も高めた方がいいような気もするんだけど、うん、これがめっちゃね、なんか売れてるっぽいっす。で、中国人とかがその日本にバーンって来た時とかに、なんかガラス張りになんか飾られてる変な200万ぐらいのやつ出たことなかったらしいんだけど、その中国人観光客が来た時にめっちゃまとめてバーン買ってくらしいんだけど、中国人恐るべし。全員絶倫になっちゃう。中国人絶倫説みたいな。すいません。そっち系にちょっと不安がある方、または別に不安はないけどさらに、ね、男力を高めたいって方、興味ある方はぜひこれをね、何の案件でもないんだけど、試してみてください。はい。ちなみに僕は買ったけどまだ飲んでません。はい。
っていう、くだらない動画でした。じゃあ、バイ。